こんにちは。はじめまして、自己紹介をさせていただきます。私はサンサンミャイと申します。今35歳です。独身です。家族は7人います。父と母と姉と兄と弟は2人、私です。私は3番目です。出身はマナリカン区のミンジャンという町です。今、香港に友達と一緒に住んでいます。DFDA と仲良いを合格して12月にアンサーを受けるつもりです。趣味は旅行することです。長々は人とコミュニケーション協力があることです。短所は緊張やすいところです。以上です。どうぞよろしくお願いいたします。